オカルトを楽しく学ぶ、オカルトエンタメ大学の時間です。皆さんお久しぶりです。ライターの村田ラムです。今年の4月に青木ヶ原樹海についての授業で登壇して以来になります。今日のテーマはホームレスです。なぜホームレス、オカルトと関係ないじゃんと思われた方も多いかもしれません。しかし今夜私がお伝えすることはオカルトも含めて、重要なことが多いと思いますので、関係ないから見るのやめようと思わずにですね、最後までご覧になっていただけるとありがたいです。では早速授業を始めていきましょう。まずはじめにですね、なんで今回ホームレスを授業のテーマに取り上げたのかという理由を説明していきたいと思います。ちょっと前になるんですけれども、メンタリストの DAIGO さんがですね、自身の YouTube チャンネルの中でホームレスに対する差別的ヘイト的な発言を行ったとしてですね、大変炎上いたしました。で、本人はもうすでに謝罪してますので、彼自身を攻撃したりするつもりは全くないのですが、聞くに耐えない発言があったのは事実ですし、彼の発言を聞いて、賛同するようなコメントがいっぱい寄せられたというのは事実です。なので、これって、ホームレスを差別していこう、同じ人間として見ないでいこうという方向性にですね、今まで世界でずっと繰り返されてきた差別迫害の歴史に通ずるものを感じました。私はこう20年間ホームレスの取材を続けてるんですけど、先日のこう DAIGO さんの放送を見たらですね、なんかあいつら、臭いしいない方が良くないみたいな話を知ってらっしゃったんですが、私はもう全然逆でですね、最初はもう母親と上野公園に遊びに行ったんですが、90年終わりぐらいだったんですが、ものすごい数のホームレスの人がいらっしゃって、もう1000人以上の人がこうテント生活をしている状態だったんですね。ちょっと楽しそうにも見えたし、不思議な光景でもあったし、ものすごい興味が湧いて話を聞きたいと思ったけど、その時は僕専業のイラストレーターだったので、なんかこう話を聞くっていうのもおかしいなと思って、じゃあライターになろうと思ってライターになったので、なんか僕としてはいてほしい、話が聞きたい人だったわけです。それでそのホームレスの取材を始めたのと、青木ヶ原樹海の取材を始めたのが僕のライターのきっかけで、そのどちらも未だに取材し続けているという、息の長く取材をしているテーマなんですけれども、両方とも興味が尽きることはなく未だに取材させていただいてます。今日は20年以上ホームレスを取材してきた私がですね、今回の DAIGO さんの発言からどのようにホームレスを捉えるべきかというのを考えていきたいと思います。DAIGO さんほどひどくはないとしてもですね、ホームレスに対して良くないイメージを持っている人というのは非常に多いです。僕が最初に本を出したのは20年ほど前なんですけれども、もう本を出しましたよとこう周りの人に言うとですね、ホームレスなんてあんなん働きたくないだけでサボってる連中でしょ、取材して本出して意味あんのとかですね、昔だったらこう不労罪として捕まえられていたはずで、もう今でも捕まえてみんな処刑しちゃえばいいんだよみたいな、かなり残酷で怖い意見みたいなのをいっぱい聞きました。結構著名な作家さんとかもそういう発言をしているのを何度も聞いた覚えがあります。で、居酒屋とかで話をしていてもですね、ホームレスを一箇所に集めてなんかピラミッドを作るような労働させたらいいんだよとか、生活保護受給者のほとんどはもう働く気のないクズでね、そういうやつの子供も絶対クズになるんだから、もう全部こう排除していった方がいいよみたいな、かなり辛い意見を言う人もたくさんいます。では実際にホームレスというのはどういう人なのか見ていきましょう。詳しくはですね、私の書籍であるホームレス消滅を読んでいただきたいんですけど、この本は私が20年間取材してきた内容と、それに加えて実際こう公的機関が出しているデータをこう併記しまして、どこで何が起こったのかとか、世界ではどういう状況だったのかみたいなのが網羅できるので、一読していただければホームレスに対する情報がざっくりとわかる本なんじゃないかなと思っております。この本を書いてですね、やっぱり思うことはですね、結局ホームレスはこういう人ですみたいな簡単な括りではなかなか括れないんですよねっていうことです。先ほど述べたホームレスの誹謗中傷も、あながち間違いじゃない部分があるのも事実なんです。実際働きたくないよとか、昔悪いことやったよとか、下手するとね、昔したこと人殺したことあるんだよなんて威張ってるホームレスがいるのも事実なんですよね。
そうかと思えば今でも働いてるんだよっていう人もいるし、ホームレス生活を抜けたいっていう人もいるし、ものすごい反省してる人もいるし、例えばホームレスになる原因っていうのも人それぞれで、多くの人は肉体労働をしてて、で仕事であぶれてそのうちホームレスになってしまったっていう人も多いんですけれど、どっかで犯罪を犯してしまって逃げているから家を借りられずにホームレスになってるという人もいますし、意外なのは財布を落としちゃって財布の中に免許が入ってて、でもいろいろ手続きが面倒くさくなってホームレスになっちゃったという人もいます。他にはですね、生活保護って家を借りられるんですけど、なかなかペット可っていう物件は借りられないんですね。それまでに可愛がってた犬とか猫がいて、でその犬とか猫とかを処分することはどうしてもできなくってホームレスになったっていう人もいます。中にはそういう時に簡単にこう処分してしまう人もいますよね。ホームレスになっても犬猫を最後まで飼いたいっていうのは人として正しい判断だと僕は思います。なんか働いてないっていう人も多いんですが、実際には僕が河川敷で話を聞いた人は、河川敷にまあかなり早い段階で家を建ててホームレス生活を始めて、ちゃんと発電機も置いて畑も耕して、でそんなこともしつつちゃんと工場に仕事に行って収入も得て、でホームレス生活しながらなんか奥さんも見つけて結婚してみたいな人もいました。まあ、そんなの多分一般的なホームレス論から言ったら全然違うし、ただそんな人もいますし、まあ本当に人それぞれなんですね。まあ、それはもうサラリーマンであろうが学生であろうがそうなんですけど、いいやつもいるし悪いやつもいるっていう事実なんですね。まあ、例えばですね、サラリーマンの人が痴漢したっていうニュースがあったとしても、じゃあサラリーマンって全員が痴漢する人たちなんだっていうふうにはまあ皆さん捉えないと思うんですね。なので、まあ、たまにホームレスの人が事件を起こすことが例えばあったとしても、だから全員ホームレスは何々なんだっていうのはちょっとやっぱり暴力的である、問題があると思うわけです。まあ、負の面も少し述べておきますと、やっぱりホームレスを取材していると、やっぱりアルコールを飲んで、アルコールを飲むことによって仕事に行けなくなって、そのうちにホームレスになった人っていうのもたくさんいます。アルコール依存症である人も多いですし、もっと言うと覚醒剤中毒の人もいます。そういう犯罪に手を染めたことがあるっていう人も少なくないです。また逆に、彼らも真面目な一面はありまして、ほとんど多くの人が働いています。これは当たり前なんですけど、ホームレス生活でも現金が全くないと生活していけませんから、まあ、多くの人は廃品回収を集めてそれを換金して現金収入にしています。だいたい多くの人はアルミ缶を集めていて、まあ、アルミ缶がだいたい 1kg 80円から、まあ、高い時で200円ぐらいまで上がるんですけど、まあ、中央値は120円ぐらいでしょうか。まあ、ある程度健康なホームレスが一日中走り回って3000円4000円稼げたら稼げている方ぐらいのお金です。だから1ヶ月毎日のように頑張ってもまあ10万円いったら稼げているっていうぐらいの、かなりまあ重労働です。僕も一回やったことありますけれども、やっぱりもう本当に1日やっただけですぐ足が痛くなって、ただ集めればいいだけじゃなくて空き缶潰さなきゃいけないので、まあ、空き缶踏んだりハンマーで叩いたら手や足も痛くなるし、体中にジュースの残り汁がついて臭くなるしって、まあ、こんなにやって3000円しかもらえないのっていう仕事です。なので、まあ、ホームレスは働いてないよねっていうのも、まあ、実際にはデータ的にはそうではないよってことになりますね。でまあ、こういう情報というのは、まあ、僕がまあ取材したのもありますし、公の機関とか、ボランティア団体とかが実際にホームレスに取材をして得たデータですね、統計です。ある程度信頼してもいいと思うんですね。ただ居酒屋とかでおじさんが言うですね、ホームレスはやる気のない人間だとかですね、生活保護受給者は働いている人間をバカにしている、嘲笑っているみたいなデータは、個人的にそう思ってるだけの妄想の情報なんですね。だからまあエビデンスがないというか、例えばそういう人が一人ぐらいいたかもしれないけど、全体がそうだっていう正確なデータなわけじゃないわけです。こういうそういうですね、妄想から得た情報をもとにヘイトスピーチをする人とかは、非常に多いわけです。ただこれ逆もありまして、まあよくボランティア団体とかが記事を出す時には多いんですけれども、ホームレスは全員働きたいと思ってるんですよとか、ホームレスってもう本当にいい人ばっかり、悪人とか本当にいないですよみたいな情報もよく出されるんです。これがですね、これも妄想情報であることは間違いがなくて、だけど褒めてるんだからいいじゃんっていう
なりがちなんですが、これが非常に危険でして、彼らは働きたいと思ってるから救ってあげよう、悪人ではないから救ってあげようという考えに行きがちなんですね。これね、大吾さん の, あの会見でもこのようなこと言ってたんですけれども、あのそういうふうに正しいから救ってあげようという考え方はまた逆にヘイトにつながりやすくって、正しくないならじゃあやっぱり殺してやろうとか、やっぱり締め付けてやろうというふうに行きがちなので、やっぱり統計をちゃんと取って、その統計をきちんと見るっていうことがやっぱり大事ですね。私が取材したホームレスの中には働きたくないっていう人もいますし、悪人だっています。まあそれがリアルなホームレスの実態です。ここでですね、この話がですねちょっとオカルトとつながっていくというか、非常にオカルト業界では有名なユダヤ陰謀論にも通ずる部分があります。どういうことかと言いますとですね、かつてヒトラーはユダヤ人すべてを害悪とみなしていました。当時のドイツ人は生活が困窮するぐらいに疲弊していましたので、その原因をヒトラーが追ったユダヤ人に見出したわけです。で、まあ、どうしてもこう人生がうまくいかない時って何かのせいにしたいというのがどうしてもありますね。ブルーハーツ的な感じで言うと、弱い者たちが夕暮れさらに弱い者を叩く的な感じですけれども、まあ、どうしてもその誰かのせいにして誰かを叩く、でこれが多分上の方を叩いた方が革命とかになるんですけど、なぜか自分より立場の低い人に向かいがちっていう、こう事実があります。第二次大戦中にはそのヘイトがユダヤに向かって未曾有の大虐殺が起きたわけです。同じような構図が起きていて、今回大吾さんに賛同してたようなホームレスや生活保護者を許せないって言ってる人たちの中には、本人も生活保護義理層であったり、ホームレスまではいかないまでもちょっと居場所ないっていう人が多いと思うんですね。自分がもう生活保護になるかもしれない、ホームレスになるかもしれないっていう人の方が、ホームレスや生活保護者にヘイトが向かいがちなんです。今回のようにダイゴさんって本人が本気でホームレスを迫害するつもりはないんでしょうけれども、彼がいやみんな貧困ってやっぱり生活保護とかがあるからだよ、ホームレスとかって全然働かない悪いやつなんだよっていうことを煽ったら、まあそれを聞いた人がそれじゃあ迫害した方がいいんじゃないか、暴力を振るった方がいいんじゃないかって賛同する人が出る可能性がまあ高いと思うんですね。だからやっぱりそういう人たちに向けて発言するべき言葉ではないとやっぱり思います。ユダヤ人は悪、ホームレスは怠け者というですね、妄想に基づいたレッテルっていうのはとても貼りやすいわけですね。そういうレッテルには統計やデータ情報はまあ不可欠なんですが、まあ、全部抜け落ちてですね、単純化された記号だけが残ってしまいます。でそこにやっぱりヘイトが生まれます。ホームレス同様ユダヤ人だっていろんな人がいましたでしょうし、まあいいことばっかりじゃなかったでしょう。ただもう本当にユダヤ人は悪というですね、そういう単純なスローガンを作って迫害したナチスの歴史は、まあ、あらゆるヘイトクライムに通ずるものがあると思います。陰謀論は非常に昔からあるんですけれども、まあそもそも敵を作りたいという考えがあることが多いんですね。インターネット社会になってより陰謀論がはまりやすくなった原因はですね、やっぱりこう Google で検索とかしてるうちにですね、どうしても自分が欲しい情報だけをこう探していくようになってですね、インターネットにはもうおびただしい数の情報がありますから、どんな答えでも見つかるわけですね。やっぱり見つかってしまうとそれが真実だと思い込んでしまう人たちがいて、どうしてもそれが陰謀論を進めていくっていう結果になりやすいです。ホームレスを攻撃する人っていうのはですね、そもそもそのホームレスを攻撃したいっていうのは多分本人の中にあってですね、まあホームレスを攻撃するきっかけみたいなのをこうネットで探してたりするわけですね。それで探していくとですね、どうしてもそのまあ陰謀論的にホームレスの攻撃をしてもいいという理由を見つけてしまいますから、そうかこういう陰謀論がある、こういうふうにホームレスが悪いんだって思った、だから攻撃していいっていうふうに考えてしまうことがあると思います。今年小田急線で乗客10名を無差別に襲う殺傷事件が起きました。犯人の男は以前サークルでバカにされ出会い系でも断られるなどし、勝ち組の女や幸せそうなカップルを見ると殺したくなるようになったと供述していたらしいです。ネット用語ではこういった人たちのことを無敵の人と呼びます。女性全体を憎むべき対象だと思ってですね、妄想の中で敵認定をすることでヘイト事件を起こしたと言えるでしょう。そしてこの犯人は貧困で生活保護を受けていたと言います。
貧困と孤独と犯罪は統計的にもつながりがあるとされています。残念ながらですね、今後日本はどんどん所得の格差が広がっていくと思います。もうすでに中間層は消えつつありますし、富裕層とプチ貧困層、そして大貧困層と分かれていくと思います。当然貧困の人が全て犯罪を犯すわけではありません。生活が苦しくなって孤独を感じて人生に絶望を感じてたりすると、その原因をですね、どうしても自分より下の人間だと思い込むようになってですね、どうしても攻撃してしまう、ヘイトしてしまうというようなことが起きてしまいがちです。この犯人はですね、誰でもいいという供述しているんですけれども、多くのこういう無差別事件の場合、誰でもいいということが多いんですけど、やっぱりこう女性を相手にしていることが多いんですね。女性や子供、自分より弱いものに対してヘイトがいく、暴力がいくっていうことが多いわけです。でやっぱそういう時大事なのは、やっぱそういうのを煽る人が出てきたとしても、そういう言葉に洗脳されてはならない、耳を貸してはならないということですね。実際ヘイト事件を起こしてですね、弱者を攻撃したところで現実は変わらないですし、あなたの人生はもうそれで終わりになる可能性が非常に高いわけですから、そうやって自分とは違う誰かを敵にしてどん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 戦っていくと、どんどん孤独になっていきがちです。無敵の人なんですけど、無敵の人っていうのはやっぱり誰からも愛されてない人が多いわけですね。でやっぱり愛されていないと、やっぱり自分も相手に対して愛する必要がないですから、ああ壊してやるよってなりがちですから、無敵の人といっても最初から無敵な人なわけじゃなくて、作られてしまった無敵な人だと言えると思います。僕はですね、20年ぐらい前にホームレスの取材をしてた時って、今の10倍近くホームレスの人がいたわけです。今10分の1になりました。もうなった理由というのは景気が良くなったっていうことではなくてですね、ほぼ 100% 生活保護を受給しやすくなったからなんですね。結局、生活保護っていうのは今日本の貧困層の要というか、人間が人間らしく生きられることを保障しているというですね、そういう制度ですので、これがなくなってしまったらですね、ものすごい数のホームレスがまた増えると思います。いくら締め付けしてると言ったって、家がなくなったらホームレス生活をするしかないですから、もし生活保護が受けられない人たちが増えたら、もう駅前や公園とかが昔以上にホームレスの人でいっぱいっていうことになるのは目に見えていると思います。ここでまた大吾さんの発言なんですが、生活保護の人たちに食わせる金があるんだったら猫を救ってほしいということを訴えていらっしゃいました。みんなが賛同する意見がわーっとこうコメントで流れているのも見ました。でそれが広がってですね、みんながですね、国に対して生活保護をなくせ、生活保護をやるぐらいだったら違うことに回せっていう声がどんどん大きくなっていったらですね、国も当然、そこにお金をかけるのをやめてしまうかもしれません。でもそうなったら当然さっき言った通りホームレスの人も増えるでしょうし、自殺者も増えるでしょう、餓死する人も増えるでしょう。当然そこから抜けるために犯罪をする人も増えて、殺人だとかそういうものも増えてくると思います。生活保護がないから、なくなったから本当にこう天国になったってことはないと思うんですね。僕がやっぱりなるのはどうしても地獄のような社会になってしまうんじゃないかとやっぱ思います。そういう地獄みたいな社会を救っているのが唯一のセーフティネットが生活保護だと思います。生活保護をバカにしているというか攻撃している人たちも、いつ生活保護になるかわからないんですね。実際自分は絶対ならないとか言ってた人でもホームレスになっちゃったなんて人は少なくないわけで、絶対にならないってことはないわけです。そういうセーフティネットをね、壊していくとですね、自分が困ることにもなるし、自分の友達や知り合いが困ることにもなるし、それでやっぱ生活保護をもらうやつなんてクズだってずっと言ってて、死ぬべきだって言ってたら、もう自分がもらう立場になったら自分を許せなくなると思うんですね。そんな、呪いをかけてですね、結局その呪いが自分に返ってきてですね、自分自身が困るようなことは、しないようにしていただきたいと思います。韓国人に対して、強いヘイト感情がある人にこうお話を伺ったことがあるんですけど、結局具体的に聞いていくと、もう根っこの方は特に具体的な話はなくてですね、その根っこにあるのはですね、非常に幼稚で単純化された情報だったりします。ヘイトクライムをする人にとってですね、暴力っていうのは正義の暴力であることが多いんですね。
僕がこう取材中ホームレスに話を聞いていると、もうほとんどのホームレスの人が暴力を受けていました。店の前で寝てたら頭を蹴られたとか、階段の下で寝ていたら上から自転車を投げられただとか、卵をぶつけられただとか、まあ、河川敷なんかで多いのは若い子が花火をぶつけてきて大やけどをしたとか、大やけどして警察に行ったけど警察も相手してくれなかっただとか、まあ、そんな聞いてるだけでもう悲しくなるような話がもうずっとです。もうずっと何十件何百件であります。ニュースで出るよりもよっぽど多く事件は起こってるんですね。でまあそれで報道なんかでも流されますけれども、なんで暴力をしたんだってなるとですね、彼らはまあサボってて粛清してやろうと思ったとか、やつらとかいない方が世のためだと思っただとか、そういう俺正しいと思ってやったんだよねっていう意見が非常に多いわけです。やっぱりこうホームレスを攻撃する人たちの中には正義というのがあって、まあ、それがまあ非常に危ないという言わざるを得ないですね。犯人はどうしてもこう彼らはいらない人間だから攻撃したって言いがちです。それはヒトラーがユダヤ人は悪だから攻撃したとか、無差別殺人の男が幸せな女だから刺したとかいうのともあんまり変わらない話です。でやっぱりホームレス、韓国人、ユダヤ人とかいうのをですね、単純な記号化していくのはそもそもできないし、しない方がいいですね。人それぞれ考え方も違いますし、歩いてきた道も違いますし、今後歩いていく道も違います。全然違いますから、まあ、いろんな人たちがいていろんな考え方があるからこそ、こう世界というのはまあ多様性があって複雑で面白いと言えると思います。でそういうふうにもういろんな多様性があって、いろんなネットワークがあって、いろんなわからないことがあるからこそ、そこがこうオカルトであったり謎だったり神秘だったりすると思うんですね。地球がこう、まあ、神様が作ったんだみたいなのだけが正しいとして全員が信じていたら、まあ、そこにやっぱオカルト生まれないわけですから、誰かが違うんじゃないかと思ったりですね、これって地球って回ってるんじゃないのとか、いろいろなことを考えてこう世界が解き明かされてきたわけですから、そうやってですね、もう単純なレッテルを信じるんではなくてですね、わからないことは認めて調べたり話を聞いたり探したり楽しんだりしながらですね、そういうところから正しいオカルトを感じていただきたいと思います。それではまた次の授業でお会いしましょう。このチャンネルではオカルトを楽しく学べます。チャンネル登録お忘れなく。